ああ、いい感じに花粉症が来てるね。ああ、こんばんは。花粉ってことでね、花粉対策用のグッズを買ったんじゃなくて、去年だっけな、一昨年ぐらいから持ってたんですけど、ちょっと、結構しまい込んでて、やっと見つけたんで、ちょっと使います。というのもね、これね、グサングラスって言っちゃあれだ、これ一応目の花粉予防のやつなんですよ。ちゃんとね、この後ろ側、ここにね、ほら、ここね、これ、ちょっとガードあるでしょ、ここにね、ちゃんとね、花粉が入らないようになってんだよ。こんな感じで、うわ、似合わねえ。伊達メガネとかじゃないけど、メガネでかけないから、こういうのかけると、全然似合わないね。本当はね、こういう薬とか飲んでて、こういうの外出るときはね、マスクとかこういうのしてればいいんだろうけど、薬はまだ買ってないわ。で、さっきね、ちょうどね、いい感じにね、くしゃみがね、めっちゃ出たんでね。まあ、全然似合うね、これ。やばいわ。まあ、夜更かしするとくしゃみ止まらずにね、寝れなくなっちゃうから、ちょっと早めに寝ます。うん。本当花粉症は辛いよ。夜寝るときもね、鼻詰まってるからね、やばいんだマジで。そう、ちょっとふと目が覚めると鼻もめっちゃ詰まってて超やばいんで、鼻水ダラダラ垂れてくるんでやばいんですよ。ちょっともう早めに寝ます。本日も見ていただいてありがとうございました。じゃもしよろしかったら、評価やコメント、チャンネル登録など、よろしくお願いいたします。それでは。